、おはようございます。今回は東南方面へ行ってきます。まず1日目は道の駅を1カ所回ってうずらダムオートキャンプ場まで行こうと思います。ではよろしくお願いします。目的地周辺です。この先注意して走行してください。まあ秋町だね。向こう側にも駐車場あるんじゃない？ありそうだね。ここでもしょうがないよね。ここでいい。狭いのか。経営だったりする。オッケー。あれどこにあったっけ？あ、これか。よっ。オッケー。イカ飯カレー。これでもいいよ。米。もち米。種類ですよ。なんちゅうやつ？さあ、ここは別にかかってないからどれがどれって分かってない。国道5号線、その先国道278号線の 9.8 キロルートです。実際の交通規制に従って走行してください。だいたい10キロぐらい。あ、こんな近かったんだ。よし、行こう行こう。よし、行こう。出られましょう。出れるか。はい、到着。
いくよ。いいじゃん。開いたんでないかな。あ、何これ。ちょっと目の位置が悪い。もう一回やる？とりあえず上行ってこよう。よし。満車ですか？ちょっと満車ですね。お迎え側とかも結構ないんで、もしあれでしたら一応もし行って行けばすぐ臨時駐車場ございますので。あ、本当。はい、あ、はい。こちらもしあったらそちらの方お願いします。どっち側？左側？この道路向こうです。向こうね。本当にすぐなんで。あ、はい。どこがすぐ？あ、これか。あったあった。これはもっとでかく出しても誰も止まってないね。行くよー。オッケー。あれ、ソフトクリームどこで売ってんの？あっちだね。2人。はい、どうも。やばいからもう疲れた。はい、なんだっけ、泉ちゃんミックス、はい、泉ちゃんミックスです16キロ近いな。行くべ行くべ。目的地周辺です。この先注意して走行してください。こっちじゃなかったっけ？スタンプラリー。いいかい。
OK。薄いな。何にするかな。よし、次。A3。スタンプを押せる。マッチコードから地図を表示して設定できます。国道278号線を通るルートです。実際の交通規制に従って走行してください。結構あるな。七色七色まで。55キロ。うわ、遠いな。1時間後です。閉館中です。あれもう押したの？いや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 。入り口入って左側です。OK。うん。本当だ。12月25日に閉店いたしました。押したの？うん。ほう。なんか場所変わったね、これ。逃げよう。ふっと。
ん中抜けた。なんか変わるの？あ、それでいいよ。以上。いい？よし、行くか。こっちから行ったらダメなの？はいだ。すんげえ山の中。到着。目的地周辺です。この先注意して走行してください。ここでちょっと受付しちゃう。オッケー。広げるか。いや、学習したから。これが前。行くよ。行くぞ。